なんだあの化け物は。何事だ。なんだな。うろたえてどうするの。ば癒しの力よ。蹴散らしてくれるわ。あの化け物は陸におびき寄せましょう。その方が部隊の消耗を抑えられるだろう。
今度はこの前のようにいかない諦めて死になさい。はあ